どうもこんにちは。ものづくり太郎チャンネルのものづくり太郎でございます。いつもお世話になっております。本日は EV 回になっておりますが、いつもと違った内容になっていると。というのもですね、後ろ見ていただければわかるように、元自動車業界の技術者が思うと、EV が抱えるジレンマ、一体何が正しいのかが副題になっておりますが、なんとですね、4月1日から某自動車メーカーティア1ですね、後期部からですね、技術者がこの我が社にですねアサインいただきまして、今一緒に活動している、そういった技術者エンジニア目線から EV にはですねジレンマがあるんじゃないのと投げかけるということで、僕とは違った意見を今回は発表させていただきたいと。もちろんそのプレゼンは僕が分かりやすいようにアレンジしておりますと。酒井さんどうぞ。ということで、僕よりね身長が高い180ぐらいかな、酒井さん目線で EV こうなんじゃないのでは行きましょう。まずですね、現状俯瞰していきたいんですが、ブルームバーグですね、日本車離れ加速化みたいな、世界的な EV シフトに乗り遅れ衰退のリスクも、プレジデントオンライン、このままでは日本車は消滅すると、和製 EV が海外では検討すらされないという現実を見よう、非常に過熱する EV シフト報道と言っていいと思いますね。まあ僕以上に煽りまくってると。こういった日本勢の EV シェアは劣後であるということから、ここからこういうような表現になっていることが伺えると。しかしながら、果たしてエレクトリックビークルは世の中の解になり得るのか、なり得ないんじゃないんですかというものが来るわけでございますが、現状俯瞰を続けていきたいと思います。影響力を保有する市場ですね。2022年時点で最も影響力が高い市場は一体全体どこかというと、これ酒井がですねグラフを作ってくれまして、やっぱり中国が一番と伸びているし、もう一つトピックとしてはインドがこのようにですね 27% も伸長していると。こういった21年までのトレンドですね。世界新車販売台数は若干2021年よりも2022年というものは落ちたんですね。これは世界的サプライチェーンの乱れが収束せずというような側面はあるんですが、市場だけで見ると中国が圧倒的1位であろうと。そしてインドが 27% 伸長し、やっとインドがですねこのグイグイに来たと。結論として言えるのは、やっぱり中国とアメリカの市場めちゃくちゃでかいよねと。ここを外してはこの EV トレンドというものは見れませんよねということでございます。EV の成長ということで、2022年の全世界 EV の販売成長は 13% だったんですね、前年比。じゃあ今年に入ってどうなのってね、2022年伸びましたと。はい、中国では爆発的な伸びを記録しまして、主要国23年の EV 成長としては中国ですね 26.2%。23年に入っても引き続き伸びてますよと。補助金も切れてんじゃないのっていうふうに言われてるんですが、まだ伸びるのっていう感じですね。特に PHEV の販売が大幅に伸長していると。そして米国自動車販売台数のうち 5% を超えてきて 7.1% が EV になっている。今年の1月と前年比で 74% の増加ということで、急激な立ち上がりがこちらを見えますよと。欧州自動車市場は前年同月比 11.5% 増と。EU も伸びてますねと。2月ですから23年になっても主力市場では成長中でございますが、補助金の絡みもあるので、これは注視していく必要があるだろうと。 EV 市場を後押しする主要国の EV政策。この EV というものはですね、やっぱり政策と密になってるわけですね。政策プラスグリーンエネルギーとか、そういったものを、国全体でどういうふうに持っていくかっていうことがかなり関係してくると。大きなお金も動く。こういったですね、特に欧州ですね、ぐいぐいの後押し政策を発表していると。EU 諸国は国主導のガソリン車廃止を推進しておりまして、数値からは中国も強力な国の後押しがあることが想定されると。EV だけ単に売ってもですね、インフラも揃えないといけないし、補助金もつけないといけないと。そうしないと伸びないということでございます。ところがどっこいですよ。EU でガソリン車を一部容認の動きがここに来て出てきてるわけですね。これは果たして方向転換なのかみたいな。もともと EU というものはですね、ホンデアライン委員長が21年だったかな、4月14日にですね、もう EU 域内では35年までにですね、ガソリン車を廃止してですね、35年以降は全部電気自動車にしていくぞっていうことを言ってた。ところがどっこいですね、23年3月27日、ドイツ等の反対により一部緩和へ動きが出てきていると。じゃあ EV 化反対だと言ってる勢力があって、これどこかというと、ドイツも入ってるし、ランボルギーニとか、そういった車を作ってるイタリアとか、インフラが遅れてるポーランドが反対に回ってると。で、賛成の主要国としては、フランスはですね、やっぱ原発大国ですから、電気をバカバカ生み出すことが彼らの国の方針でございますから、これはEV にとってメリットがあるわけですね。反対であると。こういっ
った反対の動きが出た後ですよ。日本の各メディア、まずレスポンスさんはですね、条件付きでガソリン車の販売を認めるですとか、次日経ですよ。温暖化ガスを排出しない合成燃料利用で販売を認める。つまるところ、条件付きですとか、合成燃料は可能みたいなことを謳ってるわけですね。じゃあこの2つ、これは一体どういったことでしょうかと。紐解いていきたいんですが、まずその報道の後の日本の反応を見ていきましょうと。ビジネスインサイダーは、急ブレーキかかった欧州2035年 EV 化法案みたいなね。日系メーカーの二正面戦術は正しかったみたいなね。日本万歳みたいな感じ。NHK はですね、ヨーロッパ2035年エンジン車新車販売禁止に待ったみたいな感じですね。もう日本メディア歓喜の渦でございますと。ほれ見たことかと。これ見たことかトヨタ正しいみたいな感じですね。まあ僕は中立です。僕はどっちでもいいんですけど。はい。EU は EV を諦めたのかの論調が目立つわけですね。そして1ヶ月2ヶ月前にですね、僕もね、BYD 出てきてどうすんのトヨタみたいな、中国がもう EV イケイケになってんぞという動画を出した時にたくさんコメントをいただきました。もうこれね、600コメントぐらいついてるんですけど、どんなコメントがあるかちょっとね、抜粋させていただきました。トヨタの方針が今後の自動車業界の方向を的確に捉えていると思いますと。ね、EV は必ず失敗方針になると思いますよ。いいね、60。今年に入ってから電気代が上がるとびっくりです、みたいなね。イタリアとドイツの反対の流れは変わってると思いますね、みたいな感じですね。ということで、EU 敗北みたいな、そのような論調が非常に目立ちますし、日本のコメンテーターも活気立っていると。この渦中にあるのが E フエールというものでございますね。ガソリンとこの E フエール、もう発音しにくいんですけども、これは一体何がどう違うのかね。ということで、ここをね、わかりやすく説明していきたいんですが、ガソリンの構成比、石油ですね、原材料の石油の構成比を見ていきたいと思いますが、このようになってます。炭素が約 83% ですね。で、水素が約 11%、そしてその他になっていると。ガソリンの9割超は C と Hから構成されているわけですね。この元素が重要でございますと。C というものは、CO2 ですね。皆さんが敵対視している元素でございますが、CO2 どこから生まれるかっていうと、こういった産業部門とかエネルギーですね。要するに電気作ってるところからバカ出されてるわけですよ。産業から出た CO2 と、そしてグリーンエネルギーですね。太陽光とか風力とかですね。地熱みたいなところで作られた電気をもってして作られた H2 を混合して化学反応させ人工合成燃料にしていこうと。これが E フエルなんですね。要するに産業の CO2 を利用していることによって、その CO2 を元に E フエルを元に車のガソリンにしようということで、実質車から出る CO2 はゼロにできるようにエコじゃね？そういうロジックなんですよ。E フエルの課題でございますと。この E フエルがじゃあ買いになるのかっていう話ですよ。E フエルもう使えよって話じゃないですか。しかしこれ課題があると。クソ高コストとインフラの整備ということでございます。まずですね、このコストはですね、経済産業省から出てますね。海外で、日本以外で作る場合ですね、1リッター300円とめちゃくちゃ高い。国内でこれを作った場合は1リットル700円になりますと。これをカローラ、47リットルと仮定してどのくらいかかるかというと3万円でございます。満タンにすると3万円ですよ。誰が入れんねんと。高すぎという感じですね。フエルはガソリンや軽油に混ぜることが可能で、混合率をどんどん高めていきましょうという図も落ちてますね。EU を中心に少量ずつ含ませインフラ整備を推進していこうじゃないかと。2025年の目標は、リッターですね、1.61 ユーロね。2035年はもうこのくらいになると。ガソリンぐらいになるんちゃうのみたいな。ということで、この値段を見ると、E フエル、何既存のですね、ガソリンスタンドも使えるということで、本当にこれは脱 EV じゃないのみたいな、湧き立つのはその通りかなと思いますと。コスト削減にはインフラ整備が不可欠になっていると。これは、皆さん思うわけ、本当に脱 EV 化なんですかと。ね、諦めたんじゃないですか。じゃあ E フィールドの狙いですよ。新車というよりは既存車への回答かもしれんと。例えば全車種が EV ね、今から売られるね、EV がどんどん売られていくわけですけども、しかしながらガソリン車というものは世界に残り利用されるわけですね。じゃあどのくらいのガソリン車があるかということでございますが、全世界には15億台以上のガソリン車が地球上にございます。ちなみに今ある EV は1800万台ぐらいしかないので、ほぼガソリン車と言っていいと思います。そのガソリン車はあるだけで、走らすだけで CO2 出ますので、こういったオイルではなくて E フエルですね。
その産業から取り出した CO2 を利用してこのガソリン車に入れると。既存の CO2 を再利用することで地中の化石燃料使用を止めるという策ではないでしょうか。つまり既存の自動車と、そして例えばイタリアって言ったらスーパーカーじゃないですか。でドイツっていうのもポルシェ持ってますよね。アウディの上位グレードの R8 とかメルセデスのですね上位グレードなんかはガソリンなわけですけども、こういった自動車に対してのソリューションではないかと。メディアによる EU は EV を諦めたという一辺倒の論調は本当に正しいんですかと。既存車への回答としてこれ EU がもし策定しているということであればこれ危ういですよね。しかも僕ねハノーファ行ってきたわけですよ。先週戻ってきましたと。ハノーファの最初の展示ですよ。 H2 がめちゃくちゃ並んでるわけですよ。グリーンのエネルギーともこれめちゃくちゃ相性がいいわけですよね。グリーンとシナジーが効く EV を諦めたわけではないんじゃないですか。 EV もやっていくし eFuel もやって既存の車の CO2 も減らすと。はい、eFuel は既存車への買い、グリーンエネルギーが多くなれば EV も必要になりますよねと。もちろんこれステークホルダーの動きなので脱 EV が進んでる可能性も否めないかなと思いますと。ほとんどのメディアの論調が脱 EV だみたいな感じなんですよね。それって危うくないですかっていうことは言っておきたいと。一部を除き35年までの全 EV 化、一部っていうのはスーパースポーツカーですね。EV 化という目標を撤回していないので可能性低いと想定しておりますと。 EV35 年までにやらないっていうことであれば撤回すると思うんで、そうはなってないよねっていうことですね。ただしもし難しいとなった場合の保険にもこれ使えるんじゃないか。いずれにしろメーカー動向で例えば今後の、欧州の EV の伸び率ですよね。そういったところで判明できると思うんですね。これは注視していきたいと。プラストヨタの環境戦略とね、社長が交代しましたからこれも触れざるを得ませんと。トヨタ2023年4月1日付でトヨタ社長が会長に就任しました。高市ちゃんと同じですね。我が社に就任されましたから。佐藤執行役員がですね、社長に昇格する人事を1月26日発表しました。じゃあ彼ら何て言ってるか。まず秋夫さんですね。トヨタはグローバルフルラインナップの商品を持つ会社でございます。多くの選択枠を提供するトヨタは今もトップランナーだと認識しております。ここですよ。移動の自由を提供することを会社のビジョンにしている以上、誰一人取り残したくないというのが我々の考えでございます。いろんな使われ方するからウェブ一辺倒だとダメだろっていうことですね。おそらく佐藤さんですよ。敵は炭素であると。車作りにおいてはエネルギーの未来と地域ごとの現実に寄り添ってマルチパスウェイを軸に今後も多様な選択枠を追求していくと。同じような感じですね。ただここですね。重要な選択枠の一つであるバッテリー EV は今後数年でラインナップを拡充していきますよ。ちょっとウェブに振りますよと。グローバルフルラインナップとマルチパスウェイですね。マルチパスウェイというものは多様な選択枠でございますので、その適材適所でやっていくと。しかしながら少しバッテリー EV が盛り上がってきてますので、その方向へ舵を少し切りつつあるのではないかなと思いますと。トヨタですね、変わらずね、ちょっと EV が寂しいですねという感じはありますが、引き続き多角的なアプローチが必要と訴求し、愚直な脱炭素化路線を継続していくっていうのが今の市場動向かなと。はい、ここからでございます。牛舎が想定する電気自動車のジレンマ、ネックでございますと。一つ一つね、この EV 全振りクソ野郎ども論破していくと。そういう回になってます。僕が言ってるんじゃないです。酒井が言ってるんです。はい。まずバッテリー密の問題がございますと。エネルギー密度はね、バッテリーめちゃくちゃ低いんですよ。つまり重てえと。航続距離を増やす、要するにガソリン車並みにするには、もう電池を積むしかありませんと。じゃあどのくらい積めばいいかというと、極端な例でございますが、GMC ハマーですね。この EV の車両重量どのくらいだと思いますか？どのくらいでしょう？驚異の4トンでございます。4トンと。4トンがどれくらい重いかというと、皆さんね、はい、プラドですよ。プラド 2.3 トンですから。その倍の重量と。で、驚愕すべきはですね、バッテリー重量は、重量になっている重量はですね、2923kg であるということでございまして、車体が重たくなるとですね、質量倍になればエネルギー倍になりますので、ブレーキへの負荷が非常に発生すると。急ブレーキの時ですね。そしてサスペンション、その重さ、倍の重さを支えないといけないと。タイヤへのダメージが増えますね。そしてもちろんタイヤがダメージを受けるということであれば道路が早く傷むわけです。じゃあエネルギー密度どのくらいかというと、ガソリンは約 1kg あたりですね、13000Whと。しかし電池これですよ。これ120ですよ。120。うんこカスでございます。うんこカス。このガソリンっていうのはですね、モーターの方が効率はいいわけでございますと。エンジンより倍以上効率がいいと。重たくならざるを得ないわけですよね。カローラであれば40リッターから50リッター乗せればいいわけですけども、その電池というものはものすごく数百キロから
数トン乗せないといけないと。ただし次世代の二次電池であればこのくらいのエネルギー密度いけるんちゃうの、技術革新追いつけるのかっていう話はありますが、こういったエネルギーの質量が増えればですね、衝突エネルギーが非常に高くなりますので、事故の時の危険度がまず増すよね。原子車らしいですね。そしてインフラの整備、これもちょっと遅れてんじゃないか。時には充電をするために充電渋滞が起こると。これ新しいワードですね。はい、このように中国の写真でございますが、急速充電50キロワット級で30分ぐらい必要になってくると。ガソリンはかかって5分程度でございますので、30分ね、必要という。4時間も待つと。それは極端な例でございますが、充電渋滞すると。日本では別途規制もあるわけですけども、少なくとも 80% 充電には30分必要でございますと。同時で充電する場合は、充電ケーブルが5セットあるっていうことであれば、出力が200キロワット級に制限される場合もありますので、もうちょっとかかる場合もあるわけですね。なので EV が増えてくると渋滞起こんじゃねえ。現にそのノルウェーでもですね、繁忙期というか、例えばゴールデンウィークみたいな休みになると充電渋滞が発生するというふうに言われておりますと。ノルウェーがもう EV めちゃめちゃ進んでるよっていう論者もいるんですけども、実はノルウェーというものはそもそも乾電池なんですね。各家庭がそのもともと自動車のエンジンを温めるために自動車をコンセントに挿す文化があったわけですね。なのでインフラはめちゃめちゃ整ってるわけです。そのインフラがめちゃめちゃ整ってるノルウェーでこのような渋滞も起こるわけですね。じゃあ日本でやったらどうなるのとか、欧州もこういったかなりインフラ設備進めてますけどやばいんじゃないのっていう議論はありますよね。インフラが整っていない国ではジレンマを抱えるんじゃないですかと。3つ目でございますが、 EV 議論の前提条件の違いということで、本当に EV はエコなんですかというライフサイクルアセスメントの問題ということで、 EV はですね、走ってる時だけエコでもいけないんですね。これトヨタさんが発表している時の資料でございますが、オレンジの枠内を製品ライフサイクルとし、その中で評価が前提でございます。青色は走行時の CO2 でしょ。赤色は製造時も実は EV 作ってる時っていうのは CO2 出してますし、さらにエネルギーですよね。電気を作る時の CO2 排出量も計算しないといけないと。この全ての俯瞰が必要でございます。一部の一般ユーザーが考えるエコというものはですね、走ってる時でしょ。ここだけ別に CO2 出しないね。そういった概念がありますが、そうではないですと。まずはエネルギーの使用、排出、輸送等も含めて自動車ライフサイクルでのエコなのか、それとも LC ですね、ライフサイクルアセスメントということで、作る時もしっかり考えて、そして破棄も含めて自動車に関連する全てを含んだ環境負荷で本当にエコですか。これは国や地域によってエコの基準が変わると。LCA で考えた場合、2030年でようやく EV エコになるというデータもあるんですね。例えば、これは EV シフトの危険な未来という本から抜粋してきております。しかしながらこの EV シフトの危険な未来を書いてる人は元トヨタの人なので、トヨタ寄りのデータであるのかなっていうものは思いつつ、しっかりデータとしてあるので共有させていただく。それはピン止めさせていただきたいと。2018年時点では全ての国でハイブリッドが脱 CO2 への回答であるわけですね。はい、ハイブリッドの方が少ないですよと。で、2030年になってくると、米国、要するに原発とかグリーンエネルギーが多いドイツですね。ハノーファー行った時も風車めちゃめちゃ回ってました。それでやっとエコになってくるんじゃないの。驚愕はですね、日本と中国は30年でもハイブリッドがエコであると。バッテリー EV 作ることはニアリーイコール環境破壊であると。逆に欧米は30年にいきなり EV を作り始めても、その市場を取れるわけではないんですね。なので今から準備して EV という金のなる木を育てているんでしょ。ビジネスで考えると今から準備しないと将来市場取れませんよと。で、中国はじゃあね、エコが大切だから俺たちやってんだ。違いますと。将来自動車市場を取るため政治力で EV を育成して、じゃあね、エコな条件が揃った欧州とか米国に EV を売りまくりたいと。それが中国の思惑でございますから。エンジン自動車と比較して EV は走行9万 km でやっとエコになると。ということはハイブリッドだともっともっと距離が必要になるわけですね。35kWh の EV、要するにリーフぐらいでそのくらい走らないとダメですよ。テスラに至ってはですね、75kWh ですから、18万キロ以上走らないとエコじゃないですと。日本の場合テスラ買ってる奴らはですね、エコどころか環境破壊しまくっとると。じゃあ日本以外の諸外国はどうなんでしょう。多くの国で EV は環境破壊者になることが見て取れると。
このようにね、発電の構成比が違うわけですよ。例えば中国、インドですね、石炭火力をボボ使ってですね、電気を起こしてると。これはライフサイクルアセスメントではなくて、走行時の CO2 ですね。発電時のエネルギーと走行時の CO2 を含めた時にエコなのかどうかっていうことでございますが、石炭を発電に多く利用するのってガソリン車と比較してもほぼエコではないと。ここがハイブリッドなので、ハイブリッドの方がめちゃめちゃエコなんですね。アメリカ、日本はハイブリッド自動車の方が CO2 を出さないよねっていう。そしてノルウェーとかフランスですね、原発や自然エネルギーが多い国では EV がエコだよねという回になると。自然エネルギーが5割に迫るドイツでもハイブリッドと同等というようなデータもあると。ね、複数のデータがありますから、そういうようなデータもあるよっていうことは言っておきたいと。エコの裏にある背景に皆さん迫る必要性があるわけですね。トヨタ寄りの情報ソースの可能性もあり、本質を見極めるのは非常に難しいんですね。間違ってるとも正しいとも言ってませんが、しっかりそれデータ取りしてるわけですから、そういうようなエコじゃないというようなデータも出てきてますよと。ということで、一辺倒ではなくて、やっぱり EV というものは将来の果実を奪う戦いなんですね。正義は複数あることを留意する必要があると。例えば環境的負荷が低減された時に勝者でありたいっていうのが EU とか考える論法ですよね。環境的負荷が低い市場に売り込みたいというものが中国国内でまずバッテリー EV を CO2 めちゃめちゃ出してでも育成して、そして EU にめちゃくちゃ売り込みたいっていうのが中国の論法でございます。なのでそこに正義があるわけですよ。そして当該トレンドから引き離されずに主導権を握りたいというものがアメリカの思惑なんですね。トヨタは愚直に今はエコじゃない。だからいろんな選択が必要なんだっていうような論法もあると。このような前提があるのでダボス会議で語られたトヨタの考えにつながるわけですね。トヨタこのように言ってます。100kWh の車載電池で、ベンツの EQS が 100kWh を超える電池を搭載してますので、ちょっと多すぎるかなっていうね、トヨタ寄りかなっていうのはあるんですけども、これだと EV は1台と PHV は6台作れて、ハイブリッドは90台作れますよ。ちょっと 100kWh っていうのは大きい電池でかすぎるかなっていうのはあるんですけど、参加者の半数が賛同してハイブリッドエコだろっていうことを言ってるわけですね。はい、何度も言うようにと言ってもこれはビジネスですから、将来の果実を取りたいがために今皆さんね、投資をバカバカやって CO2 出しても関係ないわっていうことを、ある意味言ってるわけですから、EV 拡大基調は続くことが想定されると。しかしここにもボトルネックがあるんじゃないかな。例えばリチウムの採掘には約10年必要であり、電池工場の立ち上げというものは 2,3 年で起こってくるわけです。なので電池工場バカバカ建てても原材料少なくなるんじゃないですか。採掘量を増やすにも限界が来るはずなんですね。はい、原材料の逼迫、そしてサプライチェーンが不安定化するので EV 邁進、バッテリー EV 邁進っていうのもボトルネックなんじゃないのっていうことはダボス会議で彼らは言ってると。さらに供給問題も表面化するということで、この原材料に注目して技術的にこれはやばいだろうっていう情報もあるんですね。これはですね、僕が見てもですね、EV 最大のボトルネックになる可能性がある。バッテリー原材料が本当に足りるか問題でございます。ここね、なかなかこの話してる本とかネットの記事ってほぼないんですよ。しかしですね、各情報を取りに行けば、これはロジックとして成り立つわけですね。これは経済産業省から引っ張ってきてますが、車載電池は2035年には今の 14.2 倍の需要になるであろうと。そして車載以外にも産業用ですよね。スマートグリッドですとか、家庭にも電池が必要になってくるとかですね。グリーンエネルギーが増えてくると、電池に一回貯めておかないといけないよねっていう場合も出てきますので、車載以外にも電池が必要になってくるんですね。産業全体の電池需要は約6倍になると試算されています。この予想をもとに、じゃあ原材料はどうなんねんと。リチウムイオン電池20年ベースでの枯渇予想というものが出てますね。各材料ですね。コバルト、ニッケル、銅。これがおそらく逼迫するだろうと。6倍需要時の枯渇年数でございますが、10年ぐらいで枯渇する未来がやってくると。2035年前後あたりには、このニッケルとかですね、コバルトがほぼなくなると。つまるところ EV ビジネスは破綻する未来が見えてるわけですね。鉱山の発見で枯渇年数は変動するが、鉱山見つけたとしても調査が必要だったり、その鉱山を開発する年数が10年、早くて7年から9年ぐらい必要でございますので、これは完全なるボトルネックと表現していいと思う。今はコバルトをあんまり使わない電池とか出てきてるわけですけど、逆にニッケルをものすごく使うわけですね。ということはニッケルが足らなくなるわけでございます。この数値の根拠は、おい、正しいのかと、皆さん思うわけですよ。
当たり前じゃないですか。僕ですよ、用意してますよ。電池の権威が集結して出されてきたこれ資料になってるんですね。じゃあどこから引っ張ってきてるかというと、この経済産業省が発表してる蓄電池産業戦略に載ってます。ここにもコバルト、ニッケル、リチウムの埋蔵量、そして生産、そして精錬、そして日本載ってると。算数が皆さんできれば、できない人は別なんですけど、算数ができればですね、おおよそその将来がわかるんですね。原材料の分散もさらにほぼできてないと。ね、コンゴとかインドネシア、オーストラリアしかないと。2、3カ国のみに分散していることから、サプライチェーンリスクですね。例えばデカップリングとか、ことになっちゃうと、これリスクですよねって言うまでもないと。じゃあこの資料誰が集まって作ってんの？それも実は落ちてるんですね。電池メーカーのこれですよ。エリーパワー代表でしょ。プライムプラネットエナジーソリューションズでしょ。これトヨタとそのパナソニックの合弁でしょ。電池サプライチェーン協議会会長ですね。パナソニックエナジー代表取締役社長執行役員と京セラ村田製作所の全固体電池作ってますね。東芝でしょ。でエンビジョンでしょ。電池工業会 GS 湯浅 CEO と。つまるところこれ作ってんのっていうのは電池のね権威とかじゃないですよ。電池のスーパーウルトラスターが出してるこれ数値になってると。金が置けるわけですよ。そこら辺の YouTuber が出してる数値じゃないんですよ。この逼迫が起こるとどうなるかというと、そもそも電池作れないわという問題以前にですね、最近のそのリチウムのですね価格上昇のトレンドですね、約6倍の上昇を見せ、トンあたり600万になると。ところが中国の景気減退、おそらく減退だと思いますし、補助金が切れ始めるとこのようなトンあたり320万円になると。直近ですね、リチウムの価格がまだですよ、枯渇するみたいなこと全然出てきてないのに、こんなに価格が跳ね上がったわけですよ。原材料の枯渇が迫ればこの日じゃ済まされませんよと。 EV クソ高くなりますよと。それでも乗りますかって。原材料枯渇の突破口はあるのかと。リサイクル技術の現在地点ですね。そこも調べましたと。結論として EV 先進国 EU でも打開策を見出せていないと。欧州電池リサイクル協会方わからん。バシャート博士へのインタビューがこれ載ってます。リチウムイオン電池の半分をリサイクルすることが義務化されてますが、全体的にはまだ産業規模に達しておらず、開発段階がほとんど需要が急増する時期までに準備をしているという状況になっておりまして、ほぼリサイクルうまくいってないよねって、これ大丈夫かなって。コバルトやニッケルなどリサイクルするも、リサイクル進んでるレアメタルはありますと。しかしリチウムは作った方が安いのでリサイクルあんまり前向きじゃございませんと。さらに車載電池というものは普通の電池と違ってですね、非常に構造が強固なんですね。分解するような工数も必要ですし、それぞれの車載電池が標準化されてないので、いろんな電池を皆さん使ってるわけですね。乾電池のようなああいった丸いですね、単1、単2、単3、単4みたいな規格化されてないんですよ。それをどういうふうにそれぞれ分解するの？一ネタでやんの？めちゃめちゃ工数かかるけどどうなのっていうね。リサイクル技術とエコシステムの確立が急がれるが、これどうなんでしょうかね。日本はこのようなリサイクル技術にも強いので、決して話は脱線しますが、こういった技術を安売りしないでくださいと。しかしながら一つ言えるとすれば、そもそも原材料は足りるんですかっていうことですね。各ジレンマはあるものの、重要なのはビジネスであることなんですね。おそらく EV わからん、電池が本当に枯渇するのかもしれんが、今その市場を取っておかないと将来やばいよねっていうところにかけてる人たちもいるわけですね。動態を見極め予想し、打ち手を打つ必要があるわけですね。しかしながらトヨタというものはですね、他の自動車メーカーと違う点としては商社を持ってるんですね。トヨタ中層を持ってる。要するに原材料から俯瞰して見れる唯一の自動車メーカーなんです。おそらくですけど、一つのロジックとしてトヨタがこの電池の原材料が足りないことをトヨタ通商から情報として入手してて知りつつ、知ってるがゆえに EV に慢心できないジレンマもあるんじゃないかなと思います。しかしながら市場を少し奪っておかないといけないので、バッテリー EV に少し振ってるみたいな。これはあくまで僕の勝手な想像ですと。しかしながら、原材料の問題は大きなボトルネックになる可能性があります。もし、ここら辺の権威の人がいらっしゃればぜひコメントをいただきたいと思って。しかし経済産業省のスーパースターが作った資料からそう読み取れるわけですから、これはみんななんでこれ議論しないのかなっていうのは一つありますねと。ということでね、元自動車業界の技術者が思う EV が抱えるジレンマでございますと。皆さんいかがでしたでしょうか。
以上お疲れ様でございましたと。電池の原材料問題については一部の技術者は気がついてると思うんですね。特にトヨタの人たち。この人たちがどういうふうに思ってるのか少し知りたいですよね。動体がでかくあえて言えないんじゃないかなっていうところもあるんですが、水素に関してもですね、なかなかこれ水素広まらんと。これ一つ動画撮ってもいいのかなっていうふうに思ってるわけですけど、水素って非常に扱いが難しいんですね。で、水素ステーションあるじゃないですか。あれってですね、非常に複雑な作りをしてまして、水素っていうものはですね、原子が一番ちっちゃいんですね。なので漏れ出ないようにするには非常にコストがかかりますし、水素に金属が触れるとですね、劣化する問題等もあるんですね。水素ステーションを作るためにものすごくお金がかかりますし、水素を車に充填するだけのエネルギーでもあれ100キロぐらい走れるぐらいのエネルギーを消費するわけですよね。ということで水素これ無理なんじゃねみたいなことが水素技術者結構気づいてる人がいるんですけど、電池ももしかしたら同じ状況なんじゃないのっていうところはただ思っちゃいましたと。このようにね、今回は EV 会ということでですね、新しい風ということで工技部の設計の技術者の意見ね、分かりやすくお伝えできたかと思いますと。 EV 自動車以外にもですね、工作機械 FA ですね、そして半導体おのおの発信しております。ものづくり業界で働いている方、そしてものづくり太郎に興味持っていただいた方はチャンネル登録いただいて応援をしてあげてください。そして少しでもいいと思えばですね、いいねマークを押していただければ励みになります。よろしくお願いします。そして次回の動画の前にスポンサー動画でございます。本日は大倉さんにお邪魔させていただいている。なかなか動画撮る時間も最近なくてですね、言いたいことは大倉さんと全然関係ないんですけど、後継ぎに非常に困ってる切削加工をやられてる方ですね、ぜひものづくり太郎に事業継承してほしいと。新たに切削加工業を始めようと思ってます。というのも、町工場に行けばまだまだ G コードで手打ちで加工してるとか、大手のティア1でも G コードでポチポチキャムを使わずで物を削ってると、もう意味がわからん稼働になってるわけですね。日本の生産性がこのままだと上がっていかないと。なので実際に工場をやってこういう風にやればもちろん大変なのはわかるんですけども、稼働上がるぞと、日本の生産性も上げていきたいと、コラボ企業も出てくると思います。双方ウィンの工場を目指したい、そういった工場にですね一緒にやっていきたいという方がいればぜひメッセージお待ちしてます。ということでいつもありがとうございます。以上です。ということで次回はおそらくハノーファに行ってきましたので、ハノーファのフィードバック会ですね、シュナイダー参加ですね、もしくはスクリーンにも訪問してますので、スクリーンの動画になるかもしれませんし、その他の動画になる可能性がありますと。ということで引き続きお付き合いいただければ幸いでございます。今日もどうもありがとうございました。じゃあね、バイバイ。ありがとうございました。吉川ちゃんの一言。最後までご覧いただきありがとうございます。本日の動画もいかがでしたでしょうか。 EV が多くの課題を抱えていて、このまま推し進めていっていいのかなと思いました。皆様のご意見もコメントでお待ちしております。それではまた次の動画でお会いしましょう。またねー。